FM 宮脇さくらの今夜さくらの木の下で、今日は私自身の HKT48 としての思い出をお話ししていきたいと思います。それではさくらの日、今日のオープニングナンバーです。2013年3月20日にリリースされた HKT48 のデビューシングルです。聞いてください。 HKT48 でスキスキスキップ。これめっちゃ覚えてますね。この日読売ランドで握手会全握して、で全役終わった後にみんなで打ち上げみたいなご飯食べたら、そのオリコン1位ですみたいな、で25万売りましたみたいな言って、来たなって、 HKT の時代来たねみたいな、みんなで盛り上がった思い出がありますね。本当に若かったんですけど、あの時もなんか無我夢中で頑張ってた時だなと思います。お送りしているのは2013年3月20日にリリースされた HKT48 のファーストシングル、スキスキスキップです。この時でも2013年なのか、デビューが。そう、なんか私たち2011年に一応お披露目されてて、1年ぐらいデビューを待ってたので、待望のシングルデビューだったのですっごく嬉しかったですし、でもなんかこの時のことあまり思い出したくないなと思います。幼すぎてもうこの世界しか見えてなくて、もうセンターになりたい、前に出たいみたいな必死すぎたので、今は周りのこととか、そのセンターが全てじゃないとか分かるんですけど、さすがに10年やってきたので、この時は本当にデビューしたてだったので、私がセンターになりたいみたいな、その幼い気持ちがすごく強くて、自己中心的だったなと思いますね。まあでも若さがあるから、なんかそれはそれで今は可愛かったなと思うんですけど、この時の私は本当になんか未熟だったなと思います。今ですね、目の前にこれまでの出来事リストがあるんですが、いや10年長いですよね。いや本当にさすがに長い。でも本当にいろんなことがあったなと思いますね。まず、まあ2011年7月にオーディションがあって、そこで受かって、11月26日に手をつなぎながら劇場初公演がありまして、そう、西武ドームで初披露されたのが、まあ、10月23日だったんですけど、あの時がめっちゃ覚えてる。西武ドームの AKB の前役だったんですけど、 AKB さんがフライングゲットをやってる時で、もう超全盛期の時ですよね。でその時にお披露目させてもらって、そこで篠田さんとゆきりんさんとサッシーがなんか九州だみたいな言ってくれて、なんかついに九州にも48グループができたんだねみたいな言って、写真を一緒に撮ってくれて、私はやっぱ鹿児島出身だったので、もうゆきりんさんの特集とかめっちゃされてるんですよ、鹿児島のローカルの番組で。だから本物だみたいななってて、その時にゆきりんさんに、あ、鹿児島の子だよねみたいな話しかけてもらって、一生の思い出です。こんな鮮明に覚えてるってすごいですよね。10年前なのに本当に嬉しかったんですよね。そう、懐かしいな、本当に嬉しかったです。でもまさかその次ぐらいにサッシーがね、半年後ぐらいにサッシーが来るなんて思わなかったんですけども、あの西武ドームでの初披露は本当に忘れられないですね。まあ、それから2012年の6月にサッシーが移籍してきて、いやー、これ大きかったですね。でも最初は結構本当にびっくりしたんですよ。ラジオで発表されましたよね、サッシー移籍って。その時はまだ LINE とかないから、みんなでメールで、なんか、え、指原さんが HKT に来る?みたいになって、え?みたいになって、本当に結構みんなびっくりしちゃって。そういうのって今となっては移籍とか兼任って普通ですけど、この時って初だったと思うんですよ。だから、え?みたいな、なんかどういうことになるんだろうみたいになって、まあこの時まだチームもねなかったので、研究生しかいなかったし、それでかなりみんな焦ったというか、なんか戸惑いはあったんですけど、でも本当にサッシーに教えてもらったことがあまりにも大きすぎて、私たち1期生ではあるけどまだ本当に子供だったし、なのに今2期生ももうその月には合格してるので、先輩にならないといけなくて、何にも知らないのに先輩にならないといけないから、すっごく難しくて、誰かを真似したいのに真似する先輩もいないから、本当に子供だったんですよ。めっちゃ喧嘩もしたし、なのになんか2期生には先輩風吹かせるしみたいな、本当に子供だったんですよ。だからなんかすごくサッシーが来てくれたことで、そのなんかアイドルってこうすればいいんだとか、先輩ってこういう存在なんだっていうのを知れて、
タッシーには本当にたくさんのことを学んだなって思いますね。あ、でその11月8日にメジャーデビューが発表されることが決定したと。いや本当にね、このらへんは本当に必死だったな。え、この時総選挙やってます？やってるやん、すごなんでこん入ったえ、早すぎません？だって11月に劇場初公演して、次の年の6月に47位で入ったんですか、総選挙。どういうこと？結構どういうことですよね。いやすごいありがたいんですけど、どういうこと？すごいな、すごい波乱万丈だな待って待って、まあ、なんでこの年表で、だから重要なこと、ピンクの線で書かれてるんですけど、全部本当に重要なんですよ。でも2013年11月28日第5代青森リンゴクイーン、なんでピンクの線いや別にバカにしてるとかじゃなくて、他にもだってメロンジュース発売には線されてないの、なんで青森リンゴクイーンに線いや大事でしたけどね、ありがたいかったですけどね。あ、これめっちゃ覚えてる。青森に行ったんですよ、みんなで。で、ライブしたんですね。そしたら、スキスキスキップで音が切れたんですよ。無音になったんですよ。で、みんなでアカペラで歌って、ファンの方も一緒に歌ってくれて、一曲丸々アカペラで、スキスキスキップを乗り切ったっていう思い出があります。よく覚えてるな、自分。懐かしい、青森リンゴクイーン。なんで？あ、でも2013年にチームメイトの兼任。じゃあ15歳とかですよね。だって13、14、15歳だ。なんかあの時は自分のことすごい大人だと思ってたのに、今考えたら本当に子供ながらにいろんなことをさせていただけたんだなって思いますね。あ、 A 兼任した後にクラス替えしたんだ、 HKT の。私が K4 になったってことですよね。そうなんだ。え、今度の青森リンゴファン感謝祭に関してはピンクの線書かれてないんです。これだってギネス記録を更新したのに、こっちの方がでかくないですかでもこのギネスも結構面白いんです。292人で樹立された果物の格好をした人の最も大きな集まりギネス世界記録どんなギネス世界記録。まだこれ破られてないのかな。破られてなかったらいいなHKT の唯一のギネス記録懐かしい。